アニメーション動画生成において革新的な技術を持つトモ AI。 この技術を生かした動画生成 AI はその高品質な出力で企業の CM にも採用されています。たった5分で実写動画をアニメ風の動画、 3D、CG、アメリカンコミックなどいろんなスタイルを自由に操れます。この動画を見ればトモ AI の基本機能から動画生成 AI のコツ、さらに他の AI と組み合わせてクオリティの高い作品の作り方を教えます。皆さんの表現をもっと豊かに、もっと自由に、そしてもっとクリエイティブにする驚く活用法を紹介しますので、チャンネル登録よろしくね。今までの方法では膨大なコストをかけて数週間から数ヶ月にかけて行った動画制作が、動画生成 AI ツールによってわずか数分でできるようになりました。そして専門知識がなくてもハイクオリティな動画を誰でも作れるようになったんですね。この技術を生かして個人の SNS 発信から企業の CM、 ミュージックビデオ、映画まで幅広い分野で使われています。例えば日本の化粧品ブランド K とグローバル企業のマクドナルド、コカ・コーラは動画生成 AI を活用して話題を呼んでました。日本のアーティスト DJ 社長も AI でミュージックビデオを作って話題を呼びましたね。そしてパリ、韓国では AI 技術を使って映画を作ったことでまだニュースになってました。それに AI クリエイター、 AI アーティストっていう新しい職業も生まれました。彼らは斬新なアイディアと AI ツールをもとにクオリティ高いコンテンツを生み出して新しい表現の可能性を広げています。このように動画生成 AI は動画産業全体に変革をもたらしています。今回は数多く存在する動画生成 AI の中でアニメ制作の分野で特に注目を集めているトモ AI について詳しく話していきます。トモ AI には生成できるスタイルが多いですが、これが最大の特徴ではありません。動画生成 AI はこの2年間で凄まじい進化を遂げていますが、まだ解決できてない問題もあります。作りたいキャラクターの写真を画像生成 AI ツールで作ったとしても動きの指定ができない問題と、生成したキャラクターを2人以上動画に出すことはかなり難しいです。その問題を全部解決できるのがこのトモ AI なんですね。トモ AI は私たちのトモです。まずトモ AI アップと検索して最初に出てくるサイトをクリックします。サイトに入ると上に4つの機能が出てきますので、これから各機能について簡単に説明します。ビデオを他のスタイルに変換する機能は、既存の動画を新しいスタイルに変換できる機能です。画像を動画にする機能は、イラストや写真に簡単な動きをつけることができる機能です。テキストを画像に変換する機能は、英語のプロンプトをもとに AI が写真を生成してくれる機能です。キャラクターを動かす次のは動画と写真を組み合わせる高度な機能です。例えば自分が作ったキャラクターに特定のダンスを踊らせることができます。この機能が今回の目玉機能ですね。今回はこちらの映画のアクションシーンをアニメーション風の動画に変えてみます。一番左側の機能をクリックして、画面の真ん中に動画をアップロードします。左側にあるモデルからアニメ V2 を選択します。プロンプトの方にはアクションシーンを説明する英語を打ちますが、ここは正直グーランでもアニメーションスタイルに変換することは可能です。ここで重要なのは動画の長さです。3秒の動画を生成するのに3分、5秒の動画は5分、10秒の動画は15分、20秒の動画は20分かかります。結構時間がかかりますので、まずは時間を3秒に選択して、皆さんの好みに合うスタイルを見つけてから動画を全部変換することをお勧めします。モデルを全部テストするのは大変だと思うので、私がテストした結果をお見せします。特に狙ったアニメスタイルがなければ新しいバージョンが一番クオリティが高い気がします。アスペクト比に関しては自動にしておくと元動画と同じ画面の比率で生成されます。下にあるウォーターマークなしにチェックを入れて生成をクリックすれば OK。 次は画像を動画に変換する機能を見てみましょう。今回はネット柄ダウンロードした招き猫ちゃんが手を振るアニメーションをつけてみます。モデルは V2 を選択して、動画の長さは10秒にしてみます。アスペクト比は自動のままにして生成をクリック。いい感じですよね。ジェンはテキストを画像に変換する技能です。試しに日本の高校生の写真を作ってみます。可愛い女子高生が出ましたよね。拡大をクリックすると高画質な写真が出てきます。モデルの方をクリックするといろんな画像スタイルがあるんですが、実写風を選んでみると全く別の女子高校生が出ましたね。なので皆さんいろいろ試してみて遊んでみてください。
最後トモ AI の目玉機能であるキャラクターを動かす機能です。この機能を使えば自分が生成したキャラクターに決まった動きをつけることができます。左側に元となる動画、右側には動きをつけたい写真をアップロードします。フロントの方には添付した写真の描写が必要なので、チャット GPT にこのキャラクターの描写を細かく英語で書くようにお願いします。ちょっと細かすぎたかな。プロンプトをコピーして貼り付けます。スタイルの方にはアニメモデルを選んで、動画の長さはテスト用で3秒にします。後で背景を切り抜きやすいように画面キーイングのところにチェックを入れて緑を選択します。出てきた動画を見てイメージに合ったら元動画の長さに合わせて生成し直します。そして背景となる写真が必要なので、ジェン機能を使って日本の高校の廊下、時間帯は夜、クローズアップビュー、アニメスタイルの背景、ホラースタイルというプロンプトを書いてあげて写真を生成します。拡大してダウンロードします。次はこの背景を 3D に変換する必要があるので、 ZooTips と検索して2つ目のサイトをクリックします。イメージ 2-3D を選択して、さっきダウンロードした写真を読み込んで下のところにチェックを入れます。送信すると、おそらくファイルが大きすぎてエラーが出てるかもしれないので、 Photoshop でサイズを小さくして書き出します。もう一回読み込んで送信。マウスのホイールを回すと、さっきの写真がこのように奥行きが出てくるんですね。次はこの2つの素材を違和感なく融合するために、 After Effects っていう編集ソフトを立ち上げます。新規コンポジションをクリックして 4K サイズを選択します。右側にマウスを置いて右クリック、読み込みからファイルを選択して、さっき作った背景の素材を選びます。背景の素材を下にドラッグするとこういう画面が出ますが、 OK を押して流します。画面に何も出てないですよね。キーボード R を押して Y 回転のところの後ろの数字を180にします。そしてキーボード P を押して一番端っこにある数字をスライドしながら、背景を画面いっぱいになるまで調整します。次はトモ AI からダウンロードしたダンス素材を読み込みます。下にドラッグ&ドロップすると緑の背景が邪魔ですよね。エフェクト欄に KEY と検索して、キーライトっていうエフェクトをダンス動画に入れます。スポイドマークをクリックして緑のところを選択します。もう完成形が見えてきましたよね。このダンスする動画と背景をなじませるために、立方体のアイコンの下のところにチェックを入れて 3D 化にします。あとはキーボード P を押して位置を調整し、 S を押して大きさを調整します。ここで重要なのは人物と天井の距離、隣のドアの高さに合わせながら違和感がないように調整することです。最後、ルミトリカラーをダンス動画に入れて、背景と同じ色味になるように黄色と緑を少し入れてあげます。このようにトモ AI のキャラクター機能を使えば、今まで生成 AI で実現できなかった複数のキャラクターを動画に登場させることもできるし、指定した動きをガチャなしで確実に動かせることができます。トモ AI の無料プランだと最初は少し触れますが、やはり有料プランにならないと使えません。ベーシックプランは月額1200円、毎月500クレジット分のファーストモードが使えます。ファーストモードっていうのは高速で画像や動画を生成する意味ですね。ベーシックプランでは約30本の動画か500枚の画像生成ができます。月額2400円のスタンドプランは毎月1200クレジット分のファーストモードとリラックスモードの無制限生成ができます。リラックスモードっていうのはスピードは遅いけどクレジットを使わないので無制限に画像や動画を生成することができます。プロプランは月額6000です。リラックスモードで無制限生成はもちろん、毎月3000クレジット分のファーストモードが使えます。さらに20秒から30秒が高速モードで生成できるんですね。アニメ動画を専門的に作りたい方にはこのプランがおすすめです。以上、 RKJ ビデオのフォレオでした。今回も長い動画ご視聴いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。